どうも、ラビットの渡辺です。はい、松本です。はい、本日もよろしくお願いします。2ステ目と、3ステ目の間で収録しております。はい、ありがとうございます。ありがとうございますね。ということで、じゃあその感覚、はい、漫才終わってこれ回し出すまでの感覚短すぎ、うん、すぐ次の人、次の出番の人終わってない、まだ終わってないね。うん、いや、いいと思います。うん、そんなんはね、あれですよ、うん、最近ね、久しぶりって言っていいかな、うん、二郎系のね、ちょっとラーメンを食べに行きましてね。俺食べたことないや。食べたことないでしょ。なんか、うん、俺の中で、うんうん、いや、なんかハードル高いねんな。なんかルールとか厳しそうなイメージがあって、勝手にその注文の仕方とか、はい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 、お店によってはそういうところはあんねんけども、要は先にもうこう食べ残したら1万円罰金みたいなのもあるから。そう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 、尖りすぎやん。前もって1万円うまいんかそれ、その店ほんまに。知らん、俺はそれ東京のところやから。それはラーメン二郎、そうそう、それは事前に1万円を渡して、え、そう、もう人質取られんねん。1万円を。質屋みたいな感じ、うん。そうそうそう。で、帰るときにこう返されるっていうようなところもあんねんけども、全然そういうところでもないよ。もう食券で全部、うん、もうマシマシとか、うん、全部選べるような。マシマシは、マシマシなの、もう2倍、3、4倍ってこと？もうね、まあでも、大盛りよりさらに大盛り。大盛りよりさらに、大盛りはちょいマシ。マシでいいのにね。うん、マシはもう超大盛り、うん。マシマシはもう特大の大盛り。え、ちょいマシ。ちょいマシ。マシ。マシ。マシマシ。マシマシ。はい。で、まあ一応その上もあんねんけども、うん。うん、その上はなんかオリジナルのコールが言えんねんやんか。うん。うん、ズカーンとか。あ、こうかん？野菜ズカーン。野菜ズカーン。そうそう。ニンニクボカーンでお願いしますって。そしたら向こうが、はいよーって言ってくれるから。はい、ボカーンねーって。そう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 。はずいな。僕に行ったんや。いや、そこはまあでもそこはもうほんまに初心者でも行けるような。行ってみようかね、一回ね。やっていうのもまあその美味しさとか、まあちょっと別にして、うん、私はもうこの量はもう食べれるのか食べれないのか問題っていうか。ああ、その老いというか、うん。そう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 。体質的にどうなのか。そうそう、前までというか20代の時はもう食べれてたし、普通に。鍋さん大食いなんか結構。全然食べれてた。それはもう昼飯2回食うぐらいやから。あ、そう、すごいな。そうやってんけども、今でもこの30後半になってきて、ほんまに食べれるんかなって思って、うん、まあ実際に行ってみて、もうほんま特大の、うん、もうそのオリジナルコールとかじゃないけど、もう全マシマシというそう自分の、うんうん、そのお店の中での一番でかいやつを言ってみたんや。そうそうそう、腕試しじゃないけど、うん、ほんまとんでもない、ほんま圧巻のラーメンやったけど。野菜がすごいの？野菜もう麺もすごいのか。麺は 300g で、まあ普通のラーメンのもう 1.5 倍ぐらいある。ああ、なるほどね。うん、っていうと野菜、白菜とかどう？そう、もやしがもうてんこ盛りで、あと背脂もうギトギト、おいしい、うん、うまい。最初うまい、ね、でも最初から最後までもう美味しかったな。でも一発目の一口目なんかめちゃうまいんちゃう？めっちゃ美味しい。一口目二口目なんて、うん、もうほぼ油やけど。そんなんがうまいね。そう、結局ハイカロリーが一番美味しいねんなっていうのがね、感じましたね。最近はね、もう僕は逆に、はい、カロリーを、まあ、普通に飯を食ってるけど、はい、カロリーを削ってジュースをマジで飲まんくなって。あ、もうコーラとか、そうそう、あれ以来飲んでない。ダイエット以来は飲んでない。飲んでないやろ。飲んでないな。飲んでるとこ見たことないな。コーヒーも絶対もうブラックやし、うん、ブラックやしな。飲んだとしてもなんかゼロカロリーみたいな。はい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 。やって、最近そのもう炭酸のみたいなみたいな、うんうんうん、時とか、うん、ゼロカロリーのコーラとか、はいはいはい、はい、あんま飲みすぎても体に悪いかみたいな、うんうん、言われるやんか、うんうん、はいはい。だからもうなんかその炭酸水にレモンのフレーバーついてるやつとかある、はい、ありますね。ありますね。あれ飲んでて安いしな、ほんで、あれめっちゃうまく感じ出してんの今。風呂上がりとかに飲んだらめっちゃうまい。だいぶスカッとして、だいぶ研ぎ澄まされてるよね。そのそうそうそう、あ、もう美味しく感じ出した。でも逆にもうコーラとかいかれへんかもしれんで、ほんまにバグるかもね。バグると思う。ああ。めっちゃ甘く感じると思うでかな。そう、でも甘いもんは食べてんねんけどね、別にアイスとか。あ、まあ、そういうのは食べてんねん、うん、全然食べてんねんけど。そうか、そうなん、いや、だからもうそういうちょっとハイカロリーな、うん、
まあ、食生活は結構、まあ、ちょっとヘルシー気味にはなってきてるけどな。こないだ一人でスイパラ行ってさ。おぶやけ。スイーツパラで。もうな、どうしても我慢できんくなって。うん。行こうと思って。はい、まあ、晩飯込みで。なんかカレーとかも食えるやん。あるね。食おうと思って。うん。で、行ったけど、結構地獄やったな。あんまり食べられへん。っていうか、より、その、環境。うん。うん、ああ、まあ、女子。ティーンの。うん、うん。ティーンの女の子しかおらんのよ。はいはいはい。一人ですっつって。一人です。一人です。一人ですが、もちかな。なんか混んでんねん、めっちゃ。俺、夕方ぐらいに行ってんけど、あ、なんか今ね、アニメなのか何なのかのコラボとかもやってて、はいはい、人気の、うんうん。で、女の子に人気のアニメかなんかのコラボ、うんうん、それ好きな人とかもめっちゃ来て、うんうん、梅田のヘップの横にあるやん。はいはい、ありますね。あそこ行ってんけど、うんうん、4組ぐらい並んでて。あら、街もあって。そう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 。待った。またもう俺行くって決めてたし一回入ってもうてるから、はいはいはい、その逃げたらさ、うん、こいつ芋って逃げたとかも思われる、あいつ何なんだあいの男思われへんって別におっさんなんやねんとか思われるかもしれないから、思われへんってもうバーってもう心を無にして待っててんけど、うん、やっぱ挟まもう高校生ぐらいの女の子4人組と前に、うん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 、で俺の後ろに、うん、大学生なのか20代前半の女の子の2人組の後ろにカップル、はいはい、おったとしてもカップルや、はいはいはい、男の子おったとしても、うんうん、それこそ高校生やわ、まあ若いわな、ティーンやわな、30代の野郎1人は1人もおらんかったまあ見たことないかな、むちゃくちゃ気まずかった、気まずかったというかしんどかったの、そこが空気感、うん、あいつめっちゃ取りに行くやんとか思われても嫌やなとか取りに行ってええはずやのに取りに行かれへん、だから一人ですって言うのもめっちゃ恥ずかったもんな待ったなあかんし、もうでもな、もう待ってしまったらもうそっからはもう行くしかないからもう、うん、うん、でもめっちゃ美味しかったケーキとか、なんかいろいろコースあるんでしょ、でもなんかね、一番安いっていうか安すぎる、うーん、普通のシンプルコースで、うん、1400円とかかな、目的はあれな、そのケーキ、アイスな、ケーキ、ケーキない、俺はケーキ、ケーキやから、うん、でその2個上が1個上が1600円、うん、でハーゲンダッツ食い放題、ああ素晴らしいですね、やろう、ハーゲンダッツも食えるみたいな、普通のアイスとプラスで、さらにその上になったら2000円ぐらいで、うん、フルーツ、そのシャインマスカットとか、うん、はいはいはい、フルーツも食い放題みたいな、あもう2000円出しても全然元取れるね、全然ええやん、バリ安すぎる、うん、そら学生来るわっていう、え、何のコース頼んだ、いや真ん中1600円のハーゲンダッツの、ハーゲンダッツの、どれぐらい消えました、え、ケーキどれぐらい消えました、ケーキ 1,2,3,8 切りぐらいいったな、うわ8カット、8カットで別で、ほぼワンホールやん、 生クリーム別でこそぎ取って、何やそれ、なんかあんねん、生クリームだけ、生クリームゾーンがあんねんか、それだけ、いや、ほんまパラダイスやんかで、ハーゲンダッツ取りに行こうと思って、おうおう、バーって行ったら、うん、その女子高生とかさ、うんうん、女子大生の女子がさ、うんうん、キャッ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 並んでてさ、はいはいはい、待ってんのとかもいたたまれんくなって、はいはいはい、ハーゲンダッツ一回諦めて、うんうん、普通のアイス食べてそのコース選んでんのに、うん、そのコースを選びながらもで、空いてる時にもう一回バーって行って並び直してハーゲンダッツカシャカシャ取って、うん、で食ってうまーっつって、あ、なんかあれよね、そのちょっと脱線するけど、あのディッシャー、あのうまいやつとうまないやつ分かれるよね、このすくうのうまいやつと、うん、そうそう、うん、でちゃんと一回一回水につけてさ、うんうん、はいはいはい、きれいにしてる、うん、あるやん、つける水みたいな、あるね、あれしてくれたらええねんけどさ、うん、そのチョコ行ってから、うんうん、すぐバニラ行くやつとかあんの、あ、それほんまマナー違反、じゃあれほんまに許されへんねんけど、あれも串カツの二度漬けよりもうやばい、あれは先輩やばい、あれは先輩ですよ、ついたんねん、バニラに、バニラがな、もうな、茶色とかな、抹茶の緑とかな、うん、シャーベットとか、もうなんかバニラマーブルみたいななバニラなんか特にわかるからな、そんな、真っ白やし、そうやね、うわあれはね、本当にマナー違反ですよ。ね、みんなテンション上がってるから、高校生は。そうだね。いっぱい食べたいからね。ちょっと一回な、深呼吸したら分かるはずやね。一回水つけなあかんなっていうのは。一回つけて、三回握ったらいいだけやね。うん、そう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 。いやー、よくないね。よくない。よくない。いや、でもよかった。また行きたい。そうですね。まあ、食で言うとね、まあ、いろいろ行きたいところもあるし、なんかちょっと変わったところもね、やっぱちょっと YouTube とか撮りたいのよ。おー。うん。あの、あれ冷凍食品ばかりのとこだ。え、何それ。あの
恵比寿橋のあの引っ掛け橋の、うん、あそこ伝えあるやんか、うん、今もうすごい縮小されて、うん、あるんかどうかわからへんけども、うん、あそこの地下にあの冷凍食品の食べ放題がある。引っ掛けカニ道楽の前ある。そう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 、あそこの地下。え、地下地下地下に地下本本屋本ゾーンやったやん昔。もう何にもない、何にもない、何にもない、もう冷食だけ、冷凍食品の食べ放題、食べ物屋さんなの。食べ物屋さんというか、まあまあ自分でやってねっていうやつ。もう自分でそこで食べれるの。そうそうそう、冷凍食品を買うんじゃなくて、買うんじゃなくてそこで温めて、お金払って、そうそう、自分で温めて、そうチンして。飲み物とかは、飲み物とかもある。そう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 、え、めちゃいいやん。そう、多分その中で多分アイスとかも絶対あるから。そう、でもそれで1500円とかだから安いな。そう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 、だからチンする時間考えて、まあ、動かなあかんっていう。なるほどね。うん、まあ、そういう冷食の賞味4、5分かかんもんね。そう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 、いいやつってまあ4分5分余裕でかかるやんか。うん、それはあれやな、そう考えなあかんな。だから一気にもう全部チンしちゃうから、レンジ山ほどあるから。ああそんなんでもやってる時に食ってまうかやな、次のやつ。それ離れんのあかんのかな。コインランドリーみたいにさ、もう勝手に出されるパターンかな。そう、やっといて、はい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 、飯食って一発やって、はいはいはい、一発に5分かけてやるやんか、うん、ほんでもう食わずにすぐ地過ぎのやつ5分やってる時にもう食っとくみたいな、はい、はいはいはい、でそろそろかなと思ったら見に行って、効率がいいけどな、そっちの方かな。離れるのはまだいいかな。いや、どうなんやろ、まあそういうのもちょっと行ってみたいなというところで。行ってみたい、それ。そう、いいでしょ。そういいね。うん、知らんかった、あっち方面に行かんからな、マジで。せやね、もうせやね、うん、行くことはない。ザザも行ってたけど、うんうん、あの表通り行かんもんな。ほんまに観光客裏で完結してたもんな。そう、インバウンドゾーンやから本当に。うん、なんか前、まあ、あでもちょっと前に歩いたわ、うん、一瞬あそこ。あ、そうなん、なんかキャッチみたいなされて。はいはい、何のキャッチャー。いや、居酒屋の。あ、どこも高いですよみたいな。うんうん、どこ行くんですか皆さん、チャンスくださいみたいな。うんうん、よくあるやつ、うん、で、どこ行くんですかちょっと、うん、いや全然歩いてるだけですみたいな、うんうん、ま、でそのご飯行くんやったらうちのとこも絶対いいですよみたいな、うんうん、他のとこめっちゃ高いですよみたいな。だから生ビール800円ぐらいしますよ。そんな店ある。嘘つけやお前。持って話しよう。嘘つきすぎじゃない、生ビール800円もすんの。でもありえそうじゃありえそうなんかな。いや、バーの値段で、そう、バーの値段やもう。すぎやけど。まあね、いろいろあんまり我々行かないですからね。 そこら辺もしかしたらいい、知らんいいお店あるかもしれない、あるかもしれないんで、ね、まあ、またちょっと行ってみましょう。お願いします。はい、ということで今日は以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。